今日も一日、本当にお疲れ様でした。今、この瞬間、あなたは一日のすべての重荷を下ろし、完全にリセットする時間を迎えています。この瞑想は、あなたが深いリラクゼーションを感じ、安らかな眠りに導かれることを目的としています。まずは、静かな場所に座るか横になるかして、快適な姿勢を見つけてください。目を閉じて、深くゆっくりと呼吸を始めましょう。鼻から息を吸い込み、口からゆっくりと吐き出します。このリズムを繰り返しながら、体の緊張が少しずつ溶けていくのを感じてください。今、注意を呼吸に向けてください。空気が鼻を通って肺に入り、再び外に出る感覚を感じてみましょう。吸う息と吐く息のたびに、あなたの体がリラックスしていくのを感じます。吸う息とともに新鮮なエネルギーが体に入り、吐く息とともに疲れやストレスが体から出ていくのをイメージしてください。次に、あなたの体の各部分に意識を向けていきましょう。まずは足の指先から始めてください。足の指先を感じ、その緊張を解き放っていくイメージを持ちます。足の裏、足首、ふくらはぎ、膝、太ももへと、ゆっくりと意識を移していきます。それぞれの部分が重く、暖かく、リラックスしていくのを感じてください。次に、腰から背中、肩へと意識を上げていきます。背中の筋肉が解きほぐされ、肩の重荷が取り除かれるのを感じましょう。肩から腕、手の指先まで、リラックスの波が広がっていくのを感じます。腕が重く、暖かく感じられるでしょう。次に、首、顎、顔の筋肉に意識を向けます。首の緊張がほぐれ、顎がリラックスし、顔の筋肉が柔らかくなるのを感じてください。目を開けてもまだ心が落ち着かない場合は、もう一度目を閉じて、さらに深いリラックスを感じるための追加の瞑想を続けてみましょう。もう一度、深呼吸を繰り返しながら、体の重さと温かさを感じてください。次に、心の中で特定の言葉やフレーズを繰り返すことを試みましょう。例えば、私は安全で、リラックスしている。すべてが大丈夫。私は深い眠りに落ちる準備ができている。など、自分にとって心地よい言葉を選んでください。さて、今夜の瞑想の最終段階に進みましょう。もしまだ完全に眠りにつく準備が整っていない場合は、瞑想を続けることを恐れず、何度でも繰り返してください。瞑想は一日に積み重なった疲労やストレスを解放し、心と体をリセットするための強力なツールです。日常生活に取り入れることで、あなたの睡眠の質は格段に向上するでしょう。自然と一体になる。再び目を閉じ、心地よい呼吸を続けてください。今度は、あなた自身が視線の一部となるイメージをしてみましょう。例えば、あなたが一本の大きな木になっていると想像してみます。目を地面にしっかりと張り、深く広がっていくのを感じます。根が地に浸透し、大地のエネルギーを吸収しています。そのエネルギーが幹を通って上昇し、枝や葉にまで届いているのを感じてください。風が枝を揺らし、葉がそよぐ音が心地よい音楽のように響きます。あなたは風の一部となり、空気と共に自由に流れています。この一体感があなたを包み込み、深いリラックスと安らぎをもたらしてくれます。
次に、太陽の暖かい光があなたを照らしているイメージをしてみましょう。あなたは広い草原の中にいて、太陽の光が体全体に降り注いでいます。光が肌を暖かく包み込み、その暖かさが体の内部まで浸透していくのを感じます。この光が全身の緊張を解くほぐし、心地よいリラクゼーションをもたらしてくれます。また、夜の静かな湖のほとりにいる自分をイメージするのも良いでしょう。瞑想をさらに深め、より一層のリラクゼーションと安らぎを追求するための続きのガイドをお届けします。深いリラクゼーションの体験。あなたがさらに深いリラクゼーションを感じるために、今から心の中で以下の手順を試してみましょう。このプロセスは、心と体の安らぎを一層深め、より質の高い眠りへと導く手助けになります。1. 心の中の安全な場所を作る。再び目を閉じて、自分だけの心の中の安全な場所を作りましょう。そこは完全にあなたのための場所で、どんなストレスや不安も入り込まない場所です。どんな場所でも構いませんが、以下のようなイメージを使うと良いでしょう。暖かい焚き火の前に座っている。焚き火の暖かさと心地よい炎の揺らめきを感じる。星空の下でキャンプをしている。星空の美しさと夜の静けさに包まれながら、心が穏やかになるのを感じる。静かな図書館の一角で本を読んでいる。落ち着いた空間で、心地よい静寂の中にいる感覚を楽しむ。その場所の詳細を思い描きながら、自分がそこにいるという感覚を深めてください。周りの音や香り、食感を感じ取りながら、その安全な場所で完全にリラックスする自分をイメージしましょう。2. 自分の呼吸を深める。この安全な場所でしばらく過ごした後、呼吸に意識を戻してみましょう。深くゆっくりと呼吸をしながら、以下のような意識を持ってください。吸う息。新鮮なエネルギーや安らぎが体に流れ込む感覚を意識する。吐く息。疲れや緊張が体から出ていくのをイメージし、深い解放感を感じる。呼吸を深めることで、さらにリラックスし、心地よい眠りへと近づいていきます。呼吸が深く、穏やかであることを感じながら、体の奥深くまでリラックスを広げていきましょう。3. 体のリラクゼーションをさらに深める。次に、体の感覚をもう一度確認し、さらに深いリラクゼーションを体験するためのイメージを使いましょう。暖かい光の球体、自分の体の周りに、暖かくて柔らかい光の球体が浮かんでいるとイメージします。この光の球体が体全体を包み込み、優しく温めてくれるのを感じてください。光が全身の緊張を解くほぐし、心地よいリラクゼーションをもたらしてくれます。空気の流れ、あなたが心地よい風に吹かれていると想像してみましょう。風が体を優しく撫でていき、その涼しさがリラックスを促進します。風の流れが、あなたの体をリフレッチさせ、深い安らぎを与えてくれるのを感じます。4. 穏やかな心を育む。さらに、心の中で次のようなポジティブな思考や言葉を繰り返してみましょう。これらの言葉が心に浸透し、より深いリラックスと安らぎをもたらします。私は今、穏やかで安らいでいる。すべてはうまくいっている。私は安心して眠りにつける。今日の努力を認めて、リラックスする時間を持つことが大切だ。これらの言葉が心に染み渡り、
心地よい眠りの準備が整っていくのを感じましょう。ふぉ。夜の自然の音を思い描く。さらに深いリラクゼーションを体験するために、夜の自然の音を心の中で思い描くのも効果的です。以下のような音をイメージしてみましょう。波の音。海の波が静かに打ち寄せる音をイメージし、そのリズムが心を落ち着けるのを感じる。虫の音。この森の中で虫たちがささやく音を聞き、その自然の音が心地よい安らぎをもたらすのを感じる。風の音。木々の間を風が通り抜ける音を思い描き、その風がリラックスを促進するのを感じる。これらの自然の音が、あなたの心と体に安らぎをもたらし、リラックスした状態を深めてくれるでしょう。眠りへと導くイメージ。最後に、以下のイメージを心の中で描きながら、深い眠りへと入っていきましょう。穏やかな湖の中に浮かんでいる自分。湖の水がとても穏やかで、波音立たない静かな状態を思い描きます。水に浮かんでいる自分が完全にリラックスしている様子をイメージし、その安らぎを感じます。夢の世界に旅立つ準備。眠りの世界へと旅立つ準備が整った自分を想像し、心がふわりと空に舞い上がるイメージを持ちます。夢の世界が優しく迎えてくれることを感じながら、ゆっくりと深い眠りへと導かれていきます。これで瞑想のセッションは終了です。心地よい眠りへと入っていく準備が整いました。もし、瞑想の後でさらにリラックスが必要な場合は、再度このガイドを通して、心と体をリラックスさせてください。日常生活の中で、毎晩の瞑想があなたの睡眠の質を向上させ、より健康で安らかな生活を送るためのサポートとなるでしょう。どうぞ、良い夢を見て、素晴らしい朝を迎えられますように。おやすみなさい。安らかな眠りと素晴らしい夢があなたに訪れますように。心の中の安らぎの空間。今から、心の中で、安らぎの空間をより深めるためのイメージワークを行います。リラックスした状態でこのガイドを使いながら、眠りに向けた心地よい準備を整えてください。1. 心の中で、夢の中の小さな家を作る。目を閉じて、自分だけの夢の中の小さな家を想像してみましょう。この家はあなたのための特別な場所です。次のように、その詳細を思い描いてみてください。外観。家の外には美しい庭が広がっています。色とりどりの花が咲いていたり、小さな池や可愛らしいベンチが置かれているかもしれません。空は晴れ渡り、柔らかな明かりが庭を照らしています。内装。家の中は、暖かくて居心地の良い空間です。柔らかいクッションや暖かい毛布が置かれているリビングルーム。壁にはあなたが好きな絵や写真が飾られているかもしれません。全体に優しい色合いのインテリアがあなたを包み込んでいます。感覚。ここにいると、あなたは完全にリラックスし、心が安らいでいるのを感じます。温かい飲み物が手に合い、穏やかな音楽が静かに流れているのを感じます。ここにいることで、心と体が癒されていくのを実感します。この空間の中で、心地よく過ごしている自分をイメージし、全身のリラックス感を深めていきましょう。2. 深い呼吸で、自然のエネルギーを感じる。この、夢の中の小さな家にいる自分を感じながら、さらに深い
深い呼吸を行いましょう。自然のエネルギーを取り入れるイメージで、以下のように呼吸を意識してみてください。吸う息、新鮮な自然のエネルギーや心地よいリラクゼーションが体に流れ込むのを感じます。呼吸を吸い込むことで体と心がさらにリフレッシュされていきます。吐く息、疲れやストレスが体から外に出ていくのをイメージします。息を吐くたびに心と体の中からネガティブなエネルギーが流れ出ていくのを感じましょう。呼吸のたびにこのエネルギーの循環はあなたのリラクゼーションを深め、より安らかな気持ちに導いてくれるでしょう。3、心地よい自然の音を吐く。次に心の中で自然の音を思い浮かべてみましょう。以下の音をイメージし、それがもたらすリラックス効果を感じてください。穏やかな雨の音、窓の外から聞こえる優しい雨の音、雨粒が地面に落ちるリズムが心を落ち着けます。森林の中の鳥のさえずり、森の中で鳥たちがさえずる音が自然の中で過ごしているような感覚を作り出します。波の音、波が静かに浜辺に打ち寄せる音がリズムよく心を癒します。これらの音を思い浮かべながら自然の中にいる自分を感じることでさらにリラックスしていきます。4、安らぎのメッセージを心に刻む。心の中で以下のような安らぎのメッセージを繰り返してみましょう。これらのメッセージがあなたの心と体に深いリラクゼーションをもたらしてくれるでしょう。私はリラックスしていて心地よい眠りに向かっている。私の体は完全にリラックスし、心も穏やかである。全てがうまくいっている。私は安心して眠りに落ちていく。これらの言葉を静かに心の中で繰り返し、あなたの心と体に浸透させていきましょう。これによりより深い安らぎとリラクゼーションが得られるでしょう。心の中での未来の自分を想像する。最後に未来の自分を想像してみましょう。あなたが安らかな眠りを得て、翌朝にはリフレッシュした状態で目覚める自分を描いてください。未来の自分、あなたはすっきりと目を覚まし、心地よい朝の光を浴びている自分をイメージします。新しい一日が始まるのを楽しみにしながら、元気で前向きな気持ちを感じています。朝の準備、あなたが快適な朝を迎えている様子を思い描きます。朝の準備が整い、今日もまた素晴らしい一日が始まるのを楽しみにしています。このイメージがあなたの心と体をさらにリラックスさせ、深い眠りへと導いてくれるでしょう。おやすみなさい。これで瞑想のセッションは終了です。心と体が完全にリラックスし、眠りへと導かれる準備が整いました。瞑想を通じて日々の疲れやストレスを解放し、深い安らぎとリフレッシュを感じることができたでしょう。どうぞ素晴らしい夢を見て、心地よい眠りの中でリラックスしてください。明日はまた新しい日が始まります。今日の瞑想があなたにとって良い休息となり、明日もまた素晴らしい一日が待っていますように。おやすみなさい。あなたの安らかな眠りを心から願っています。